最強大人のホテル、まあ、もちろんね入ることはできないんですけど、まあ、どんな感じなんやということで、ネットとかでそういうとこでもなんか上げられたりとかするので、ちょっと見てみようかなと思います。ちょっとね距離離れてもしばしお待ちください。こんなにやるか、うわー怖いな、怖いな、ホテルライムですね。ちょっとね、ほとんど見えないですけど、大きいホテルですね。まあまあでかいです。ね、これライトがあるんで、その当時は結構派手な感じだったんでしょうね。結構でかいですね。まあ、中に入るってことはねちょっとできないんですけど、まあ、こういうエリアもあると思っていただけたらなと。
というわけで、大人のホテルシリーズ、まあ本当はですね、あの入り口にねコーンの痕跡、カラーコーンの痕跡があるんですけど、まあ以前はね立ち入り禁止の柵というか縄がね、ロープが張ってあったんですけど、だいぶね老朽化というか劣化で、完全にバラバラになってますね。本来は入ることができないですよね、うん、これも気になるとこなんですけど、まあね、いろんなとこにね、岡山県でもね、特に県北の方とかホテルがいっぱいあったんですけど、昔はね。でもね、もう今となってはもう崩してもうないということになってるんですけど、まだここにはまだ残ってるということで、非常に貴重なものかなと思うんですけど、僕が知る限りはもうずっとこんな状態ですね。やってたのも全然知らないし、まあその鳥取からね岡山に行く方とか、岡山から鳥取にね向かう方がここでね休憩スポットみたいな感じで使われていたとは思うんですけど、はい、ありがとうございました。ないとは思うんですけど、ちょっとまあなんか誰がいるかなみたいな、YouTube、Instagram 始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。